今日はこちら日清のチキンラーメンの豚ガラポークラーメンと牛ガラビーフラーメンでございます。まろやか豚骨豚ガラポークラーメン、そして牛ガラビーフラーメン、うま甘い牛だし、そしておにぎりをちょっとやりすぎたかな、3個やりました。はい、というわけで食べたいと思います。暑いわー、暑いし忙しいし、もう2時かよ、もう時間がないな。パ、はい、どうもパテモス協会でございます。というわけで今日はビーフラーメンとポークラーメン、合ってるかな、もう多分時間は OK だと思います。うん、こっちがビーフ、こっちがポークやね。はい、こうでしたね。食べたいと思います。はい、熱湯入れて3分、これは正規では4分だから、あ、3分でいいみたいね。3分、はい、今3分経ちました。で、ビーフラーメンの方こっち、ちょっと俺ね、思ったんですよ、これこの普通のまま食べた時に思ったので、これチキンラーメンじゃないの、これは。これにそのソースっていうかスープがつくだけで一緒なんじゃないか説、中身は袋が違ってソースが入ってるだけっていうね。それこそ取っとこうか、どうせ振るしで、入ってるのはネギだけです、シンプルにね、混ぜて、あ、ちょうどいいかもね。うん、まずはポークの方から、ちょっとこのまま食べますわ。あ、いただきます。チキンラーメンだけど普通にチキンラーメンだけど、ちょっと待って、やっぱそうなんかな、あとチキンラーメンが味濃くなるだけじゃないのこれ。うん、あれあれ、牛の方はちょっと違うかな、あれ俺がおかしいんかな、一緒じゃないよ、分からへんよ、袋の後ろちょっと見てみよう、違うんかな。うん、ちょっと待って、あ、こっちちょっと違うな、だけどほぼ一緒のような気がするけど、どうなんや、一緒に感じんねんけど、俺入ってるもんは一緒のような気がするんやけどな、なんか違うんかな分かりません。いや、この時点で俺一緒の感じがする、ただのチキンラーメンの気がする。じゃあこっちがポークですね。はい、ポークは粉ですね。はい、これは後から入れろって書いてました確か。え、これ味濃くなるだけのチキンラーメンなんじゃないの、もしかしてまろやかというか、まろやか豚骨って書いてますけどね。あ、で、白濁りしてきた、うん、豚骨チキンラーメン豚骨味かな、もしかしたら、わからんけど、こっちも入れますわ。こっちは液体スープ。黒い。うん。黒い。あ、なんか甘っぽい匂いするな、確かに。皆さん、チキンラーメンバリカタ派ですか？俺別に全然バリカタ派じゃないんですけど。結構柔らかくてもいいタイプ。よし。じゃあ、ポークからいただきます。あ、変わった。確かに味が変わった。これはこれで、いや、え、まろやかなってる、ほんまに。え、どういうこと？味が増えてまろやかなってるな。確かにまろやか。うん。これあかんちゃうビーフラーメンなんか臭いぞ、これスーパー臭いんやけど、うん、すき焼きの匂い、すき焼きの悪いすき焼きの匂い、
あこれはうまくないな。なんでこれした？なんかもうちょっとやり方あったやろ。牛テールスープ味とかさ。牛ガラはちょっと何かな。こっちは美味しいっす。チキンラーメン好きな人買うてみたいと思いますわ。これ評判悪いんじゃない？牛ガラの方はこれうまいわっていう人いるのかな。臭い、単純に臭い。なんやろ、もう悪いすき焼きな感じ。なんやろ、牛肉の悪さがふんだんに入れてるわ。ビーフラーメンは正直ちょっと微妙ですね。5袋買ったことを後悔してるぐらい。ポークラーメンは普通。本当はおにぎり2個にしたかったんですよ。夜食ってもよかったか。間開けてレンチン飯やからさ。少ない方と多い方って作ってるんですよ。冷凍飯ね。少ない方はもう食べちゃってこないな。多い方しか残ってなかった。いや、ビーフラーメン、微妙やわ。ポークラーメンは、まあ、実際にまろやかになってます、粉を入れて。中の具は、中の麺はこれ、チキンラーメンの使い回しじゃないんかな。美味しくないと思うよ言っちゃったけど。豚出したし、豚も作った、チキンがあるからビーフもポークも出したい気持ちはわかるけど、ビーフはちょっと発売するまで焦ったな。これ
もうちょっと考えた方がいいよ。これは愛されないと思うわ。多分両方ともに再生産ないんじゃない、チキンラーメンでいいと思う、ぶっちゃけ。ポークももうちょっと俺の中で一番何が評価低いかというと、後入れのソースとか粉末ソースとか液体ソースがあったところ、これカップやったらまだいいけど、チキンラーメンはやっぱそうじゃないじゃん、そもそもで言うなら。ああいう袋が入ってた時点でだいぶ俺のテンションは下がった。なんでって、チキンラーメンお湯させて終わりやから。それがまずチキンラーメン系のやつね、チキンラーメン、まあ、ポークやしビーフやしっていうのはあるかもしれんけど、そこはちょっと違うからかもしれんけど、やっぱ麺の中に麺とともに味付けをしておいてほしかったかな、せめてこうチキンラーメンっぽく売りたいんやったら粉末ソースとかで鮮やかにやるより。だからそう開発するとなるとちょっと予算が高くなるんだよね、こういうことをやろうとしたら。だったらやらなかったらよかったんじゃないのと。こう袋で、俺みたいにパッケージで買う人いますけど、多分がっかりしている人多いと思う。特にあの入ってんのって思った人いません？あのソース、粉末ソースなり液体ソース、スープ、チキンラーメンじゃないやんって。チキンラーメンにそれかけてくるだけ、トッピングみたいな感じ、あとのあとはなんか味足しただけみたいな。もうそこが一番の俺はダメなところだと思うね、味云々よりも。味もダメだけど、お湯注いで終わりにしてほしかった。まあ味的にももうちょっと考えた方が浅はかな、逆に言ったらそうしたからなおさら浅やかはかやったかな、チキンラーメンに味足すだけの。そこから最初からちゃんと開発してたら、もしかしたらもうちょっといいものできてたのかもしれませんけど、これではリピはちょっとまだここ4袋ずつあってるな。というわけで今日は牛ガラビーフラーメンと豚ガラポークラーメン食べました。おにぎりの3個も食べちゃった。というわけでごちそうさまでした。この後編集して仕事頑張ってきます。